パーエクスパンション。どうだい、車体の横がぐぐぐっと広がっているだろう。電車が動かない夜の時間にマルタイという働く乗り物に乗って線路を走って検査したり、大鉄橋巨大ジオラマでは大きな橋からプラレールが走るジオラマを見下ろすことができるんだ。早速ですが、箱の中身は乗り物。のりおくんの前に用意された箱に今日登場する乗り物を入れてあります。のりおくんにはそれを見ずに触ってもらって何の乗り物かを当ててもらいます。よし、任せとけ。今日のお題はこちら。正解はスーパーアンビュランス。それではよーいスタート。ゆうな、おい、なんだ？あれ、いる。なんかいる、なんか。なんだ？なんだ？あれ？なんか車。じゃあ正解をどうぞ。ナス。正解はスーパーアンビュランスでした。惜しい。惜しくないよ。全然違うじゃん。それじゃあみんなノリノリで乗りたい。スクランブルポリスステーション回転駐車場から出動せよ。ジャンプスライダー、トルネードループ、そしてフリーポールからスクランブル出動。スペシャルトミカ付きスクランブルポリスステーション出動。ピカピカサイレン捜査一課。今日も街が泣いてるぜ。はい、こちらピカピカサイレン捜査一課。何？走る病院の目撃情報だと？ボス、何なんですかそれは。病院と同じくらいはちゃめちゃにテクノロジーが優れた緊急車両らしいぞ。走る病院。よし、T君でか、その秘密を徹底的に捜査せよ。ラジャー、待ってろ。走る病院、ピカピカサイレン捜査一課出動。いってらっしゃい。走る病院を捜査せよ。 T 君がやってきたのは東京消防庁のハイパーレスキュー隊。ここに走る病院があるはず。でっかいトラックみたいだけど、まさか君が走る病院？いかにも私が走る病院スーパーアンビュランスだ。強そうな名前だな。でもこれじゃあ普通の救急車より大きいだけじゃない？私の本当の力をお見せしよう。スーパーエクスパンション。どうだい、車体の横がぐぐぐっと広がっているだろう。スーパーアンビュランスは現場に到着するとお部屋を広げて巨大な救命基地に変身するんだ。お部屋が飛び出してきた。車の中はどれくらい広いんだろう。よーし、そう車内には驚きが待っていた。広いベッドがあるよ。広げると畳20枚分以上の広さになる。ここにはベッドを8つ並べることができるんだ。ベッドが8つも？病院がそのまま来ちゃったみたいだ。怪我人や病人がたくさん出てしまった時、一度にみんなを助けることができるんだ。ここなら病院と同じような処置もできるんだよ。 T 君、ピカッときた。
スーパーアンビュランス出動。任せてくれ。多くの命を救ってみせるぞ。全長およそ12メートル、巨大なボディを揺らして現場へ急行だ。どんな大きな災害現場でもこのスーパーアンビュランスがいれば安心。到着したらすぐに変身するぞ。頼れる病院があっという間に完成。大きくて変身できてすぐに駆けつけられる、まさにスーパーヒーローだね。スーパーアンビュランスは横にぐーっと大きくなってたくさんの人を助ける走る病院だった。以上、操作終わり。T 君でか、いい操作だったぞ。スーパーアンビュランス、まさに病院だ。よし、今日から私もスーパーノリオボスだ。ボス、気をつけてくださいよ。本当にスーパーノリオボスだからな。大丈夫だよ、ぶつけない。ほら、素早く動くから。はい、俊敏、はい、動かない。はい、俊敏に動く。結局ぶつけてんじゃん。助けて、スーパーアンビュランス。続いてはヒーロー列伝のコーナ乗り物ヒーロー列伝。今日登場する乗り物ヒーローは、こんにちは。こんにちは。乗り物ヒーローの岩津さんですか？はい、保線機械係員の岩津です。保線機械係員さんってどんなお仕事なんですか？じゃあ実際に作業をするから夜にもう一度見においでよ。夜ですか？わあ、こんな暗い中でのお仕事なんですね。今はどんな作業をしているんですか？マルチプルタイタンパー、通称マルタイで線路の歪みを直してるんだよ。保線機械係員さんのお仕事は線路を守ること。電車が動かない夜の時間にマルタイという働く乗り物に乗って線路を走って検査したり、歪みを見つけたら修理をしたりするお仕事なんだ。まさに線路を手術するお医者さんですね。僕もなりたい。それじゃあ岩津さんの必殺技を教えて。了解しました。必殺連続タンピング。電車が通って歪んだ線路を丸太で持ち上げて、ブルブルと震える爪を使い細かい石を線路の下に入れて歪みを直すんだ。わずかな歪みでもまっすぐにしているぞ。この細かいお仕事が電車に乗るみんなの安全を守っているんですね。乗り物が大好きな乗りっ子たちにメッセージをお願いします。電車や乗り物好きな人たちが楽しめる仕事だと思うから、いろんなことにチャレンジしてね。一緒に働けることを待ってるよ。今回の乗り物ヒーローは保線機械係員の岩津さんでした。乗り物ヒーローの戦いは続く。次は歌のコーナー。何これ。電車ででんででんリアライ流れる車窓広がる景色が単語と心地よいリズム旅に出ようよきっとうまくゆく電車ででんででん
からは5月1日から10日まで行われたプラレール博 in 東京の模様をお届け。大鉄橋巨大ジオラマでは大きな橋からプラレールが走るジオラマを見下ろすことができるんだ。みんなジオラマに夢中だね。さらに新幹線の大車両基地では大きくなったプラレール新幹線たちが大集合。そしてシンカリオンルームではシンカリオンの特別な展示があったり、プラレールマーケットではなんと乗りたいのグッズも販売していたぞ。これ超欲しい。そしてのりおくんやワッカーナも登場したノリノリタイムズスペシャルステージは今回も大盛り上がり。一緒にクイズで盛り上がったりダンスをしたり、そんなの関係ねえをしてテンションも上げ上げ。最高に楽しかったね。そんな乗りたいファミリーに会えちゃうイベントが8月に再びやってくる。その名もトミカ博 in 東京。8月6日から8月16日まで同じく有明ジメックスで開催されるぞ。みんな首を長くして待っててね。アニメシンカリオン特別対話版イエーイ。今日の見どころはシンカリオンが進化したスーパーシンカリオンが現れたと思ったら、ハイパーシンカリオンもマスターシンカリオンも、さらにはシンカリオンフォーエバーやエターナルシンカリオンまで。今日はどんなシンカリオンが戦う、そんなお話です。どうぞ。そんな話じゃありません。ギガでかいギガデカ変形。プラレールの遊びが無限に広がる。ギガでかく走る、動くぞ変形、ギガデカドクターイエロー。京都？この週末に隼人くんが家族で早杉指導長に会いに行けるように泉司令長が京都旅行に招待したんだって。俺はもし出動があったらまずいと思って断ろうと思ったんだけど。いや、こっちのことは俺たちに任せて一家でゆっくり団らんするといい。まったくもってその通りだ。俺たちを信用しろよ。ありがとう。衝撃シンカリオン N700A のぞみ。どこだ？東京駅です。東京駅か。都心の密集地に現れるとは厄介だな。見た？ネット動画見た。さっき黒い新幹線が通ったってやつだろ。きっと新潟の原美新幹線だよ。バカ、原美新幹線が東京駅を走ってるわけないだろう。巨大怪物体、未だ出現は確認できません。東京駅付近の監視カメラを使い周囲に異変がないか見てくれるか。はい。不審人物でもいるんですか？果たして人物かどうか。お母も普段からあの動きで掃除すれば昼間のドラマを余裕で見られると思われ。何言ってんの。そんなの無理に決まってるでしょ。隼人？隼人？何？どうしたの？なんでもない。
こいつは。巨大怪物体捕捉しました。直ちに捕獲フィールド射出。目撃者が大勢います。捕獲完了後、至急光学迷彩機能作動してください。了解。あれは捕獲完了。光学迷彩機能作動しました。あれ消えた。何かのイベントだったのか。鬼、何があったわけで？いや、ごめん、すぐ戻るから。シンカリオン E6 小町。シンカリオン E7 輝き。シンカリオン E3 翼。役者は揃ったな。さあ今日は何の化け物だ。まず俺が踏切ガンで弾幕を張る。奴の動きが止まったら車輪ドリルと踏切手裏剣で接近戦に持ち込め。分かった。まったくもっていい。行くぞ。今だ行け。任せて。うわあ、俺の好きな四文字熟語は一気化成だ。慌てるなシンカリオン。喋った。まさかこの巨大怪物体には意志があるんでしょうか。こいつは今までの巨大怪物体じゃない。ならば一体何者なんだ。何者？聞こえるのか。お前たちの声、そして姿、このフィールドの中の出来事全てを見ていた。捕獲フィールドの中は外から見えない構造になっているのに、どうして。冗談じゃねえ。敵の言うことなんて聞いてられっかよ。お前たちの全てを知っている。このドリルは高度に優れた装甲を突き破れることを。何。この刃も強烈な突撃に勝ることも知っている。なんだ、雷じゃなさそうだ。みんな。隼人。お母さん。なんかいつものお兄と違うように思われ。何か言いたいことはあるんでしょ。京都はお母さんと遥2人で行ってくれないかな。お兄がそんなこと言うなんて天変地異の前触れだと思われ。遥、ちょっと黙ってて。なんで隼人だけ京都に行けないの。友達が、仲間が困ってる、そんな気がするんだ。だからごめん、それ以上言えないんだけど。許しません。隼人だけ残してくなんてできるわけないでしょ。お母さんも遥も一緒に残ります。でもお母も京都に行くの楽しみにしていたと思われ。いいの、それに行かないなんて言ってない。用事済ませて一緒に行けばいいじゃない。だって友達が困ってるんでしょ。その代わりこれだけは約束して、何があっても自分の安全を真っ先に優先させること。それじゃないと友達の力になんてなれないからね。約束する。俺は実
間といったことは守る男だからね。行ってきます。くそ、来るぞ。飛んだ。各機ともに甚大なダメージ。今までの巨大怪物体と力が違いすぎます。俺はもっとシンカリオンを知りたい。お前たちも E5 も。 E5 だと俺たちだけじゃ物足りねえってのか。なめやがって。今日だけは隼人の手を煩わせるわけにはいかねえんだよ。貫きよせ。隼人、お前どうして。ごめん秋田、貫き。まったく来ちまったのか。ごめん俺、みんなの行為を。でも俺やっぱりじっとしてなんかいられなかったんだ。仕方ない。奴を倒すのは隼人に譲ってやる。でも気をつけろ、あいつ強えぞ。分かってる。待っていた E5。 行くよシャーショット。おう。この走行想像以上の強度だ。それならグランクロス。グランクロス。やった。これだ。この力だシンカリオン。この力こそお前たち人が今の段階でたどり着ける科学の最果て。存分に味合わせてくれ。こいつ聞いてない。もっとだ、もっとインターロックしろ。E5 起動停止。隼人君が負けた。人よ、このシンカリオンは俺がもらっていく。なんだ。あのシンカリオンは N700A。 宝トミーブロックで乗り物に信号踏切が簡単にできる。自分だけの街を作って乗り物遊びを楽しもう。乗り物ブロックタウンボックス、お片付けも楽しい。最後はお待ちかね、パシャッと乗りっこコレクション。ピンポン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 。受信中受信中。おー、今日も来たよ来たよ。ピピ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 コーン。受信完了。大阪府のりっこネームマホロンさんが送ってくれた激レアレッドサラマンダーです。どうぞ。わすごい。日本に1台しかないんですよね。激レア中の激レア写真じゃないか。マホロンさん、ありがとねる。パシャッと乗りこコレクションまだまだ募集中。乗り物と一緒に撮った最高の1枚をたくさん送ってね。おいらがしっかり受信するぜ。それじゃあみんなノリノリで乗りたい。またね。
りのりで遊ぼう。ねえねえのりおくん、のりおくんは電車の運転したことある？わっかな、運転手さんっていうのはちゃんと勉強して訓練してやっとなれるの、できるわけないでしょ。私したことあるけど。え？鉄道博物館で体験してきました。ずるいぞわっかな。おいらも電車の運転したい。そんなのりおくんにこちら、君が運転クイックマスコン H5 系新幹線はやぶさ923型ドクターイエロー T5 編成。すごい長い。君が運転っておいらが運転ってこと？その通り。このクイックマスコンを両手で持って嘘だろまさか持つよ。こっちに倒す。わあ走った。すごい。のりおくんもそのドクターイエロー走らせてみて。よしこれで走らせるぞ。ドクターイエロー走ったぞ。それでもう一回前に倒すとスピードアップ。スピードアップするの？よし。本当だ。まだいける？いけ。さらにスピードアップ。来た早い。そしてこれをこんな感じで3段階に加速できちゃうんだよ。すごいな。で止めるときはハンドルを後ろに倒して停止。そう。そしてもっと後ろに倒すとバックもできるんだよ。すごい。本物の運転手さんになったみたい。すごいよね。じゃあのりおくん勝負しよう。勝負？マスコンを動かして駅にぴったり止めれた方が勝ち。ぴったり停車対決です。止められてる。すごく。違う。今から。のりお今すごいできてた。これが本当にすごいできてんだけど。これじゃダメ？ダメ。私はね鉄道博物館でぴったり停車成功してるから絶対負けないよ。よーしいざ勝負だ。よーしじゃあ私から。いけた？ちょっと待って今始めてた。まずスタートからだよ。スタートからして一周して止められるか。わかりました。それじゃあいきます。よーいスタート。ゆっくり行くんだね。ちょっとスピードゆっくり。スピード上げんの？スピードを徐行して。結構過ぎた。なんか急に戻ったぞ。どうでしょうか。でも結構ちゃんと駅乗りよく待ってるからね。ここで乗せてあげることできる。これ実際に起きたらこれはもう乗れない。ここに誰も乗れないよ。いやそうなんだけど、じゃあ次のりおくん。よっしゃ行くぞ。スタート。ゆっくりだね。新幹線もうちょっと早いんじゃない？でもいやもう私はもう本当にこの勝負に徹するから。ずるいよ。もっと早いよ新幹線。ドクターイエローなんてもっと早いじゃん。どうぞ自由に早送りしてください。最悪。いやずるい。行くぞ。ちょっと待って。真ん中。やったということでおいらの勝ち。ずるいよ。何がずるいんだよ。だってゆっくりやってたじゃん。ゆっくりやっちゃダメって言ってないよな。はい大人げないとかないです。いい勝負でした。イエーイ。でも楽しかったね。楽しかった。のりこのみんなも運転手さんになる体験してみてね。のりのりで遊ぼう。遊ぼじゃないでしょ。どうしたの？わっかな。そんなに怒って。のりおくん、私が楽しみにしてたドーナツ食べたでしょ。ドーナツ食べてにょい。どっち？食べてにょい。どっち？食べました。ごめんなさい。むきまずい。わっかなの怒りの炎を消さねば。こんなところに消防車が助けて。さっきからあったでしょ。ごめん今度ドーナツ100個買ってくるから。やったー。ドーナツ100個？食べられるの？食べれる。楽しみにしてるね。それじゃあもう一度のりで遊ぼう。これはトミカビークルタウン変形はしご消防車。でっかくて赤くてかっこいいな。しかもはしごも伸びちゃうんだよ。伸びちゃうの？すごい。
すごいな。そしてこの消防うん車変形します。変形きた。変形大好き。やってみていい？それじゃあのりおくん、早速やってみよう。任せる。まずこはれこうだろ足5車を伸ばしてこうか地面につける。つけてそしたら、うんそこを開いて開いて。あれなんかそしてここを上げると上げるおなんと消防車に変形。うわーめっちゃかっこいい。そして簡単。そうだよ。うんそしてセットについてくるこの消防車を出動させてみて。オッケーこれだろ。行くぞ。消防車出動。しかうわすごいすごい。うわ仲間たちもいる。仲間たちもいる。よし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 。おーいいぞいいぞいいぞ。じゃあ消防車に戻しまよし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 。おー車庫入れ。す。いいね、車庫入れ。いいじゃねえかいいじゃねえか。いいうわこう消防署になるんだな。よしよし、これを消防車に戻してみようかな。あーそれも見てみたいな。いくよいけるかいけるのか。こうしてうん回転させて、はいはいこれを下げる。うん。でこれをあれ上げるだけ。えチャラーン。できたー。消防車への変形も簡単だな。簡単変形がとっても楽しい、トミカビークルタウン変形はしご消防車でみんなも遊んでみてね。ところでドーナツ100個はさすがに食べれる100